実家が境界線トラブルに巻き込まれた。相手が身寄りのないボケ老人、後日地方の診断あり、だったから揉めた。母に頼まれて、趣味の関係で知り合った弁護士を紹介して、解決してもらった。という話を、職場の同僚がしてたんだけど。知り合いの弁護士。ネタオツ。嘘松がこんな身近にいたなんて。ってすごい鼻息荒く言ってくるバカ男が湧いた。ネット用語を知らない同僚が、どういう意味か問いただしたところ、知り合いの弁護士なんてものがすぐに出てくるのは、創作ネタの定番。とか言い出した。他の同僚が困惑して、嘘って言いたいの？私も、知り合いに弁護士くらいいるよ。とか、遺産相続の時にお願いした弁護士さんも、知り合いって言えるよね。大学の時の、同級生の旦那さんが弁護士だよ。とか、身近にある弁護士とのつながりを話して、バカの言い分が、非現実的だって諭したんだけど、そんなに必死になって言おうのしなくていいですから。って一人で盛り上がってた。普段オープンに出入りしてるって言ってた T さん。これも見てるかな。嘘松とかそういうキーワードは一般人には通じませんよ。みんながよそよそしいのはいじめではなく、あなたと日常的な会話ができないからです。非正規だからいじめられてるんだ。女の正社員なんて無駄だ。とか言ってないで、周囲を冷静に見てくださいね。オープンに書き込まれてることは、すべて創作らしいので。これも T さんに創作認定されるとは思いますが。創作ネタを見つけては、嘘松、創作オツ。って、書き込むのが生きがいになってるのは、年齢性別関係なく、おかしいことだって自覚してくださいね。自分が40代後半で、独身なのも非正規なのも、女が悪いんじゃないです。そういう、趣味の悪いことをして、さらにそれを公言する、人間性の問題です。